福島競馬場第7レース、サラブレッド系3歳以上、牝馬によります500万条件、ダートコース1150メートル戦、16頭の出走で行われます。緑の芝を踏んで各馬の枠入りが終わりました。スタートしました。バラバラっとしたスタートになりました。13番プリティマックス、好スタートですが、内から出ていく8番のレッドオリアナ、ダートコースに入りました。一気に内から1番のセレナライティア、先頭に変わろうとしています。2番手にレッドオリアナ、そしてデルマおふくろさん、うち6番のエルフィーが追走で先団グループ、その後ろ追い上げて7番のシェーナが追い上げてきました。一気に外から16番の裏側の進出、先団に並んでいきます。その後ろの集団、9番のレンデンも加わって、あとは11番のマートルリース、この集団を一旦控えました。3コーナーを回っていきます。その後ろ一馬身差で内3番アンジュラミエル、3、4コーナー中間に向かいます。その後ろの集団から9で、あるいはちょっと3番のアンジュラミエル後方に下がってしまいました。代わって後方からプリティマックス、あるいは4番シャンパンサーブル、残り400切りました。その後ろの集団、外からグランデミドルが追い上げてきて、4コーナーカーブから直線コースに入りました。先頭変わるか、レッドオリアナわずかに先頭か、外からデルマおふくろさん、そして7番のシェーナが追い上げてくる、シェーナ、あるいは外から裏側の一気にいい足で外からグランデミドルが追い込んできた。さあ抜けたのはわずかに7番のシェーナ、追い込んでくる14番のグランデミドル、並んでゴール。その後3着争いも接戦、12番のデルマおふくろさん、16番グラガーノ、時計は1分8秒7。7番のシェーナ抜け出ましたが、一気の足で追い込んだのは14番のグランデミノル。最後は並びました。時計は1分8秒7。上がりゴールまでの800メートル48秒4。600メートルは37秒1でした。